からだいたい1キロ。ただ周平さんのね、足が失敗です。まあシーズンもね、入ってきてるんで、まあね、企画楽しむのも大事ですけど、何かあった時は臨機応変に対応するのが大事なんで、何でも言ってくださいね。申し訳ない、まあ、とりあえず行けるところまで行きます。行きました。いや、頑張りました。だって精神が崩壊しかけてるじゃん。俺って何で来てるんだっけ。北口、はい、そろそろしんどいね。なんかお昼後だからちょっと眠いしね。なんかこのままお家帰って気持ちよく寝たいところですが、やっていきましょう。ヨヨギミジングの中走っちゃいけないでしょ。あ、でもなんか書いたら走る声禁止されてるかもしれん。いや、違う。ランニング禁止じゃん。まあ、ランニング禁止です。マジか。早歩き、早歩きだ。今日まで走れなかったので。抜けた先に原宿駅来ました。じゃあ撮りましょう。原宿駅到着、 26.4 キロ。ただいまの時間5時間40分です。どういうこと。頑張ってます、頑張ってます我々。ということでやっていきましょう。原宿、原宿から渋谷までは 1.2 キロですね。やっぱ近いんや。はい、じゃあ大丈夫。足は怖くなってきても、ちょっと怖い、うん、あ、無理はしないけど、無理せず行きます。それではこれはハチ公です。はい、まあまあ東京いますけど、はい、渋谷の待ち合わせでハチ公一回も使ったことないです。マジで。はい、スタヤのスタバ前、あそこなんか涼しいんで、そうだったら待たせていいんですよ。はい、待たせてよくはない。ハチ公です。はい、うわ、はい、渋谷到着です。いや、渋谷でカメラを回す時が来るとは思わなかった。やっていきますか。はい、渋谷ダッシュで行こうぜ。渋谷から恵比寿に向かうところなんですが、自分の時計だともう28キロ歩いてます。そして6時間。ちょっときつい。きついです。いやでもね、俺でもしんどいから、いや相当しんどいと思う。予報は雨なんですけど、雨降ってないことだけが本当に救い。救いだよね、マジで。いやこれは大変だ。いや大変な扉を開けてしまいました。周辺が28キロ来れるんだって思った、ね、そもそも、うん、いやでもやっぱり陸上始めてなんか、まあ、動画の企画で遠距離企画も結構 やるようになったじゃん。だから基礎体力はでも確実に上がってるよ。上がってる。今日もね、これもし一周できたらまた自信になって、またなんか動画の幅も増えるでしょう。はいはい、頑張りましょう。はい、はい、ごめんなさい。今はね、渋谷から恵比寿の方に向かっているところなんですけれども、まあどの辺りかな、馬場ぐらいかな、ぐらいからちょっとなんとなく辛いなから違和感に変わってきて、ちょっと今普通にちょっと今まで痛くなったとこじゃないとこ、膝の、ね、外側なんですよね。うん、ちょんけかな。まあまだ全然痛いまでは行ってないので大丈夫なんですけど、ちょっと違和感強めになってきて、痛いになりそうな雰囲気がありまして、ちょっともう一回ちょっと走ってみて、まあ多分ほぼもうリタイアだと思うんですけど、もう一回だけちょっと走ってみて見たいと思います。シーズン始まってるんで本当に怪我だけは避けたいんで、まあ僕らに託して、それで大丈夫でしょう。ごめんなさい。いや頑張って。だって30まで俺 TKD が行くなんてね、1年前は想像できなかった。自分で山手線一緒やりたいってなりましたから。ありがとうございます。 TKD の思いをね、企画成立させるのは我々だと。おー、かっこいい。託していただいて。託していいかい。大丈夫だよ。あ、頑張ります。 OK ってどうやって伸ばすの。 OK はもうこれとか、あとこのね、ケツが張ってきてるからケツを伸ばすのもあり。まあでもね、今のね、この多分30キロっていう周平の体は多分満ちすぎるから、今何やっても多分無理だと思う。とりあえずもうやめちゃった方がいいんじゃねえか。やっぱまあシーズンと、はい、一番大事なのは分かってるんですけど、はい、まあ一応ここまで繋げたのもありますし、今膨大な30キロ、はい、もうちょっとまあ自分の手元ではありますけど、はい、あと1キロ切ってるんで、多分歩きまじりになっちゃうんですけど、はい、ここまでは絶対行きたいなと。行く、はい、まあ、無理だけはしないで、はい、はい、でも中途半端にだけは、はい、しないで。そしてあいつ黙々と走ってやがる。大丈夫かな。もう走りがね、
足が棒になってますね。我慢とか根性の話じゃないと思うので、渋江さんはちょっと30キロでやめさせましょう。てかやめさせます、僕らがね、僕とブグがね、山の自然一周してこの企画を成立させれば問題ないと思うので、まあ、最後までね、このね3人1チームになってこの企画を成立させていきます。頑張ります。装着しないよ、してみて。ああ見えた、30キロ行きました。自分の足で、これはあのね、母を訪ねて3000里の実車、俺行ける実車は実車、俺逆に行かないでほしい、逆に行かないでほしい。はい、ということで後ろ行かない、とかレディース TKD のこのね30キロはね称えるべきですね。いや本当に、いや素晴らしい、お疲れ様でした。もう戻れ、ゆっくり休んでてくれ。いつ頃になった気分TKD これからどうするかと言いますと、チャリで僕らについていただきます。カメラマンに宣伝していただいて、僕と僕がこの企画を成立させるために頑張ると、そういう感じで目黒に向かって走っていきたいと思います。お願いします。それでやっていきましょう。エビス、でもエビスを出て走り出しました。さあ、待ってください皆さん。これ、これ登らなきゃいけないの。おいダッシュで行こうぜ。目黒駅、32キロ、目黒駅を出発して五反田駅約 1.2 キロ、ゆうしきさんが言っていました。もうこれは 1000m インターバルだと。 1000m インターバル30本。いやなんかね、本当山手の区間で、ほぼほぼ 1.2 とかね、うん、だからもうこれ1000のインターバルで、なんか目黒ってその看板の前でさ、はい、止まって、はい、こうやって山手線ゲームしてさ、はい、それリカバリーじゃん。そうですね、でまた走って、はいはい、完全にインターバルでしょ。やっぱり足かせないといいね。これ今32キロ、まあ、ここから35キロに向かっていくわけですけど、フルマラソンで言ったらね、こっからきついんで。一番きついところだね。いやマジでこれすごいですね。やっぱリズムって大事なんだな。すげえなーと思ってるのと、申し訳ないなーと思う。ダブル僕が我慢できなくて前に行ってたじゃん。分かった意味が。あんなは五反田もね、いやらしい街だ。やめろ。焼肉屋さんが多そうなんですよ。さあ、五反田駅到着。ナイスランです。はい、素晴らしいスピード、素晴らしい。33.3キロ。はい。もうこれはさすがにもう10キロ切ったね。さすがに切ってるでしょ。じゃあやっていきましょうか。はい。五反田。次は、はい、大崎駅。大崎。いやなんかさ、その一つ一つやってきたピースが完成に向かっていくわけじゃん。ちょっと完成見るのめっちゃ楽しみじゃない？お前なんか朝からさ、何そういう系の人っけよ。さあ始まりました。950m、今回1キロ切ってます。いやこの辺は人通りと車通りがめちゃくちゃ多いので撮影は気をつけましょう。俺やないかい。さあ大崎駅といえば、上司の方と飲みに行ってね、めちゃくちゃご馳走してもらいました。めっちゃ飲んで山手線で帰ろうとしたら、ぐるぐる回って大崎駅にいたと。家まで帰るタクシー代で奢ってもらった分全部出しました。やめちゃどうでもいいや。シャリー、ゴーゴーゴー。早いね。余裕だな。羨ましいわ。手元のペースいくつぐらいなの？足りてなかったじゃん、ずっと。ということで大崎駅到着です。はい、ということでお疲れ様です。 34.2キロ、まあ、キロ5分20まで上がってまいりました完全に気持ちよかった。本当にリズムよく言ってる。リズムを取り戻しました。ありがとうございます。俺のせい大崎ダッシュで行こうぜ。これが見えてきました。見えてきた。さあ品川まで向かいます。品川入り組んでますからね。大崎駅を出て品川の方に向かっております。 35.5キロなので、はい、フルマラソンで言われるまだ35キロ。はい、まあ、足はね、はい、まあ、当たり前のようにきついんです。当たり前のようにきついんだ。きつそうに見えません。これをね、はい、なんかキロ5分で押していくのは、はい、ちょっと結構本当に練習になってる。練習になってる。もう何もやってないから今この点で走ってるのは結構強い。何事？何事なの？さあ品川までずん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 進んでおります。もうすぐ着きそうですね。上り坂でちょっときついですが頑張ってもらいましょう。頑張れ。
警戒、ずっと警戒、言うこともない。逆に褒め言葉で面白くない全く面白くない。今後別に面白くなくていいんですよ。最後のこの2月、あー、それ今回のとか、それだけ取れたか。あー、それで周辺側の途中頑張って走ってたもん。ぶっちゃけ意味ない。あー、意味ない。あれもチャリでよかった。あー、やっちゃったやっちゃいました。くっそー、取れたかとは箱根駅伝の1区のあの有名なスポットです。いやー、いい動き、いい走りしてます。本当にゴールまで目の前、品川ですからね。素晴らしい快走です。はい、お疲れ様。ナイスです。品川駅へ到着。品川、さあ、品川駅から高輪ゲートウェイ駅までもう1キロ。高輪ゲートウェイ初めてで、初めて、うん、ちょっとワクワクしてる。ワクワクしてる、多分なんもねえよそういうオチなんですよ。すごいね、チキンってすごいね。構えが違うもん。さあ、皆さんお疲れ様。1キロ秒で終了いたしました。もうこれは秒です。高輪ゲートウェイ駅、すごい。いや、もうナイス、素晴らしいです。さすがに疲れてんな。4分30ぐらい。30まで上げて、ただのフルマラソン練習高輪ゲートウェイ、ダッシュで行こうぜ。いや、でもマジ耐えたね、雨すげえ、マジで。あとずっと右で道なりです。ここ 1.7 キロ行っちゃえばね、もうすぐですから。本当にすげえな。いけいけい。もう君たちは今歩道の箱根ランナーだ。うわ、なんか東京駅感が出てきたな。もう早いペース、これ今手元いくつですか。早い、やっぱりキロ5で押してます。30キロ以上走ってるのにキロ5で押してます。お疲れ様。いやー、1.7 キロあっという間だった。あっという間だったね、すごいわ。なんだこの地獄の企画は。 39.9。 39.9。 もう40キロ。 OK です。さあ、次浜松駅に向かっております。ほぼノンストップで来てますからね。さあ、もうちょっとです。日本橋銀座が見えてきましたよ、皆さん。もうゴール目の前ですよ。山の線一周してるよ、足で。僕、はい、よしき置き去りにすんなお前煽られてる。これが逆煽り運転です。あー、もうこれ右でゴールかな多分。みんな映像のこと忘れてます。うわ、セクサイ自信。 JR 浜松駅着きました。現在 41.6 キロ。お、もう一つでフル到達。フル、ほぼフルです。まあ、やっぱりちょっと寄り道したりいろいろあったんで、当初の距離よりは40キロは多分余裕で過ぎます。まあ、じゃあやっていきましょうか。はい、浜松町。あと2つです。皆さん、はい、次の駅着いたらもういよいよゴールと言っても過言ではないぐらいの新橋有楽町あたり行きましょう。行きましょう。はい、ということで今浜松町から新橋に向かってる途中なんですけれども、吉木さん何ですか。 12.2キロになったんで、はい、フルマラソンです。いや、おめでとう、おめでとう、素晴らしい。ここから先の距離は、はい、僕も人生初なんで。人生初、貴重な映像ですよ。やかましいよいや、 43.4 キロ、すごい。さすがに、いや、リズムが良いとは言えきついね。大丈夫、まだ、まあ、もうあと2キロ。素晴らしい。新橋。さあ、ヨシキの好きなコリ動画よ今。ヨシキの大好きなコリ。大好きだった。大好きだったね。手前の有楽町駅今向かっております。もうちょっとでゴールです。オッケー。有楽町駅着きました。JR 有楽町駅。すべての山手線を。最後はウイニング東京駅まで行くってことですね。 44.5 なんで45キロ越すね。越します。じゃあやりましょう皆さん、はい、有楽町ダッシュで行こうぜ。さあ、最後東京駅でウイニング、ウイニングラン東京。有楽町から東京駅までの最後の距離なんと 500m。 ウイニングランですね。ウイニングしましょう
気持ちよく東京に帰って即座に帰りましょう。行きましょう。いや、中塚いないんじゃない？山中選手なんかしようとするやつなんて。左隅に見える茶色いのがあれが東京駅。うわ、帰ってきた。そして今45キロ、45キロ過ぎました。すごい走行距離、完全に脳内さらい流れてます。脳内さらい。ゴールガチゴールです。はい、ということで皆さんお疲れ様でした。お疲れ。45.5キロ。まあ道は間違えたりしますからね、多少は寄り道もしますし、トータル8時間54分14秒、昼休憩込み、昼休憩1時間ぐらいだから、まあ、約8時間。でも最後の15キロもう本当にどんどんビルドアップしてて、5分半から始まったと思えば最後4分半ぐらいまで上がってた。すごいね。結構ビルドアップした。はい、ということで最後皆さん東京駅ということで、はい、今回ラモの全ゲーム終了させていきたいと思います。オチも何もありません。これだけです。感動的な全部繋がった30個の山手線を皆さんにお届けしたいと思います。武田はこれがやりたかっただけです。これだけです。東京ということで VTRどうぞ。武田から始まる山手線ゲーム、イエーイ。せーの、東京、神田、秋葉原、御徒町、上野、鶯谷、日暮里、西日暮里、田端、駒込、巣鴨、大塚、池袋、目白、高田馬場、新大久保、新宿、代々木、原宿、渋谷、恵比寿、目黒、五反田、大崎、品川、高輪ゲートウェイ、浜町、浜松町、新橋、有楽町、東京。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会にさようなら。あ、こっちだ。